では予報センターから津波に関する情報、そして雨に関する情報をお伝えしていきたいと思います。昨日17日木曜日の午前7時54分ごろ、南米チリの中部沖合でマグニチュード 8.3 の巨大地震が発生しまして、この地震に伴って津波が発生しています。この津波が丸1日かけまして太平洋を渡り、日本にも到達する恐れがあるということで、このあと午前3時ごろにですね、気象庁から津波注意報が発表される予定となっております。まもなく津波注意報が発表される予定となっています。では気象庁から出ている資料を見ていただきたいのですが、日本列島の沿岸、太平洋側の沿岸を中心として広いエリアに津波注意報が発表される予定となっております。太平洋側の沿岸だけでなく、青森県の日本海沿岸ですとか、東京湾、相模湾のあたり、愛知県の伊勢湾、三河湾、こういった内海でも津波が発生する恐れがあるということで、注意報が発表される予定となっております。そしてこのほかですね、西日本方面でも愛媛県の宇和海沿岸ですとか、大分県の沿岸地域、そして鹿児島県の西部、こういった太平洋側外海ではないエリアでもですね、津波が到達する恐れがあるということに、なっております。早いところですと北海道の太平洋沿岸東部、午前5時に津波が第一波が到達する予定、予想となっておりますね。そして三陸沿岸、岩手県宮城県の沿岸で5時30分ごろ、そして茨城県や千葉県の沿岸でも5時30分頃に第一波が到達する予想。このほかこの5時30分頃から午前8時頃ですね、ちょうど皆さんが朝起きて出発の準備をする頃、そして出かけるぐらいの時間ですね、こういった時間で津波が到達する予想となっております。現在のところですね、この各エリアについて津波注意報が発表される予定となっております。ただ現在気象庁の方が情報の方を精査しておりまして、これがですね、津波警報になる可能性もありますので、最新の情報を確認するようにしていただきたいと思います。津波注意報が発表されることになりますと、レベルとしましては、だいたい津波の高さが20センチ程度から1メートル程度、1メートル以下と、予想される場合に発表されるものですね。高さとしてはあまり高くないと、思われるかもしれません。家を壊してしまうような建物を破壊するほどのエネルギーというのは持っていない高さにはなりますけれども、注意が必要、油断はできません。というのも、数十センチ程度の津波であったとしても、大人の膝の高さくらいまで水がありますと、まず水が動かない状態でも身動きがかなり取りにくくなりますね。ほとんど足は動かせないと思います。その状態で津波というのは流れがありますので、流れが速い状態になりますと、足を取られる、足をすくわれるような、足元をすくわれるような形になってしまうかと思われます。そうなりますと、この水に流されて、どこか建物とかにですね、ぶつかって大きな怪我をする、もしくはこの50センチ程度の津波でも死亡する例というのもあるということなので、油断はできません。注意していただきたいと思います。そしてですね、もう一つ注意点としましては、津波の第一波が予想されるのはこの朝の時間帯なんですけれども、津波は第二波、第三波と繰り返し到達することもあるんですよね。今回の津波に関しても、太平洋の反対側、東側の端からこの西側の端まで、長い距離を渡ってくるわけなんですけれども、第2波、第3波も同じように長い時間をかけて到達することになりますので、津波注意報発表されてから解除されるまでかなり時間の方長くなると、
ほぼ丸1日かかると見ていただいた方が良いかと思います。まあ、そうなりますと、その間にですね、大きな変化がないともう大丈夫かなと思って、海の近くに戻ってしまうという方もね、出てくるかもしれません。絶対にやめてください。海岸にはね、絶対に注意報が出ている間は近づかないようにしていただきたいと思います。この後もう間もなくになるかと思います。気象庁の方から津波注意報など新しい情報が入ってくるかと、予定されております。では続いて雨に関してお伝えしていきたいと思います。現在の雨の様子をまずは皆さんからいただいている10分天気報告で見ていきます。こちら午前2時40分までの1時間分でいただいているお天気の報告、10分天気報告をプロットしたものです。この時間のお天気見てみますと、西日本方面ところどころポツポツパラパラ雨の報告はありますけれども、だいぶ雨雲少なくなっております。現在雨の中心は中部エリアから東北エリアにかけて、東日本方面を拡大して見てみますけれども、長野県内そして静岡県内と強い雨、激しい雨の報告が届いています。濃い青色がザーザーレベルの強い雨、そして黄色く表示されているのはゴーッという土砂降りだと、報告してくれていらっしゃる方の声なんですけれども、静岡県、長野県のあたり、こちら活発な雨雲がかかっています。雨雲レーダーを重ねてみますと、長野県内濃い藍色、青色、そしてですね、静岡県内には黄色や赤の発達した雨雲がかかっている状態となっております。アメダスの観測ですと、1時間に20ミリから30ミリ程度という強い雨になっているようです。長野県の南部もう雨雲が過ぎ去っていきましたが、阿南町のあたりでは1時間に28ミリの雨が観測されています。こういった活発な雨雲をどんどんと北東方向に流れています。雨雲レーダー動かして見ていきたいと思います。岐阜県内、愛知県内にも活発な雨雲がありましたが、北東方向に流れていきまして、現在は長野県、静岡県のあたり、この後も北東方向に流れていく予想となっております。この他に東北の南部の沿岸エリア、福島県の沖合のあたりに活発な雨雲があります。こちらも北東もしくは北北東に移動しているような状況。この後の雨雲の動きですが、こちらコンピューターモデルの一例見ていただきましょう。左側の図が雨を予想しているものです。午前3時の予想となっています。長野県の北部ですとか静岡県内、活発な雨雲があるという、予想ですね。ここから進めていきます。1時間後、2時間後、午前6時ごろになりますと、だんだんと弱まりながらですが北東方向に進んでいく。栃木県、群馬県の山沿いを通過して福島、新潟、山形方面に流れ込んでいくだろうという予想。静岡県内の雨雲、少し動きが遅いですが、このあと静岡、そして関東の南部の方に流れ込んでいく可能性があります。さらに、東北の沿岸の雨雲に関しては、活発な雨雲、主に海上を進んでいく予想とはなっていますけれども、湿った東風がどんどん流れ込むということで、宮城県の沿岸ですとか岩手県内、こういった太平洋側の地域、特に海沿いの地域などで活発な雨雲がかかる予想となっております。これから明け方から通勤通学の時間帯、関東エリアですとか東北の太平洋側で雨が強まる恐れがありますので、今後の雨の降り方ご注意いただきたいと思います。ちょうどこの、明け方から通勤通学の時間帯となりますと、先ほどお伝えした津波の第一波の到達予想時刻にですね、一致するような形になってしまいます。でさらにですね、現在大潮の時期は、過ぎてきてはいるんですけれども、ちょうど満潮の時刻が明け方から朝にかけて、一致するというような状況になっております。満潮時刻に、津波の到達の予想、そしてですね、激しい雨と、
三拍子揃ってしまうような形になりますので、沿岸部冠水浸水の危険性高まるかと思われます。今後の雨の情報にも注意していただきたいと思います。そして朝はですね、少し早めに起きていただいて、気象情報のほかに交通情報なども、注意して、情報収集していただいて、時間に余裕を持って行動していただきたいと思います。津波と雨に関してお伝えしてきました。
予報センターから津波の情報をお伝えいたします。先ほど午前3時に全国の広い範囲に津波注意報が発表になっております。津波注意報が発表されたエリアです。北海道の沿岸、太平洋沿岸東部、北海道の太平洋沿岸中部、北海道の太平洋沿岸西部、青森県日本海沿岸、青森県太平洋沿岸、岩手県、宮城県、福島県、茨城県、千葉県九十九里外房、千葉県内房、東京湾内湾、伊豆諸島、小笠原諸島、相模湾三浦半島、静岡県、愛知県外海、伊勢三河湾、三重県南部、和歌山県、徳島県、愛媛県宇和海沿岸、高知県、大分県瀬戸内海沿岸、大分県豊後水道沿岸、宮崎県、鹿児島県東部、種子島・屋久島地方、奄美群島・トカラ列島、鹿児島県西部、沖縄本島地方、大東島地方、宮古島・八重山地方となっています。画面、地図の黄色いエリア、津波注意報が発表になっております。昨日午前に発生した地理沖での地震による津波で、全国広い範囲に津波注意報が発表になっております。津波注意報が出ているエリアは北海道の太平洋沿岸から沖縄にかけて太平洋沿岸を中心とした地域となります。津波の予想到達時刻と高さになります。北海道の太平洋沿岸東部は午前5時、太平洋沿岸中部午前5時30分、北海道太平洋沿岸西部午前6時、青森県日本海沿岸午前6時、青森県太平洋沿岸午前5時30分、岩手県午前5時30分、津波の到達予想の高さ、いずれも最大で1メートルです。予想到達時刻、宮城県は5時30分、福島県は午前6時、茨城県午前5時30分、千葉県九十九里外房午前5時30分、千葉県内房午前6時、東京湾内湾午前6時です。いずれも高さは最大1メートルです。伊豆諸島は午前6時、小笠原諸島午前5時30分、相模湾三浦半島午前6時、静岡県午前6時、愛知県外海6時30分、伊勢三河湾午前6時30分です。津波の予想到達時刻と高さをお伝えしております。三重県の南部午前6時30分、和歌山県午前6時30分、徳島県午前7時、愛媛県宇和海沿岸午前7時、高知県午前6時30分、大分県瀬戸内海沿岸午前8時です。津波の予想到達時刻です。大分県豊後水道沿岸午前7時、宮崎県午前7時、鹿児島県東部午前7時30分、種子島屋久島地方午前7時、奄美群島トカラ列島午前7時、鹿児島県西部午前7時30分となっています。そして沖縄本島地方午前7時30分、大東島地方午前7時、宮古島八重山地方午前7時30分です。津波の予想される高さは全国いずれも最大で1メートルということになっております。こちら先ほどお伝えした到達時間は第1波の到達時間です。津波は第1波だけではなく第2波、第3波と繰り返し襲ってきます。第1波よりも第2波以降が高くなるという可能性もありますので、津波到達時刻以降、津波注意報が解除になるまでは海岸には近づかないようにしていただきたいと思います。昨日発生した地理沖地震の影響で、午前3時、北海道から沖縄にかけて太平洋側を中心としたエリアに津波注意報が発表になりました。津波の到達予想時刻は早いところで午前5時30分ごろ、沖縄本島エリアなど遅いエリアでも午前7時30分ごろと予想されます。
また津波の到達予想時刻はあくまで目安です。これよりも津波の到達が遅れることもあります。津波の注意報が出ている沿岸では海岸には近づかないようにしてください。また予想される津波の高さは最大で1メートルと見ております。津波は繰り返し襲ってきます。第1波だけではなく第2波第3波と襲ってきます。また第1波よりも第2波第3波の方が高くなるというケースがありますので、第1波が津波が小さいからといって油断をせずに海岸には近づかないようにしていただきたいと思います。各地の予想到達時刻と高さです。北海道の太平洋沿岸東部到達予想時刻は午前5時です。北海道太平洋沿岸中部午前5時30分北海道太平洋沿岸西部午前6時青森県日本海沿岸午前6時青森県太平洋沿岸午前5時30分岩手県午前5時30分津波の到達予想時刻と高さをお伝えしております。津波の最大の高さいずれも1メートルです。宮城県午前5時30分福島県午前6時茨城県午前5時30分千葉県九十九里外房午前5時30分千葉県内房午前6時東京湾内湾午前6時です。津波の到達予想時刻と高さです。伊豆諸島午前6時小笠原諸島午前5時30分相模湾三浦半島午前6時静岡県午前6時愛知県外海午前6時30分伊勢三河湾午前6時30分三重県南部午前6時30分和歌山県午前6時30分徳島県午前7時愛媛県宇和海沿岸午前7時高知県午前6時30分大分県瀬戸内海沿岸午前8時です。大分県豊後水道沿岸午前7時宮崎県午前7時鹿児島県東部午前7時30分種子島屋久島地方午前7時奄美群島トカラ列島午前7時鹿児島県西部午前7時30分津波の到達予想時刻と高さをお伝えしております。沖縄本島地方午前7時30分大東島地方午前7時宮古島八重山地方午前7時30分となっています。津波の予想される高さはいずれも最大で1メートルというような状況となっております。またこちらの予想到達時刻は第1波の到達予想時刻です。第2波第3波と津波は繰り返し襲ってきます。津波の到達予想時刻以降津波注意報が解除になるまでは海岸には近づかないようにしてください。また津波の到達予想時刻はあくまで目安です。この時間を過ぎてから津波が到達するケースもありますし、反対にこの時間よりも少し前に津波が到達するという可能性もあります。津波注意報が発表されているエリア、津波注意報が解除になるまでは海岸には近づかないようにしてください。また今回の予想される津波、高いところで1メートル程度と見込まれます。住宅地などに大きく浸水するという可能性は低いと見られますが、沿岸付近では冠水などの恐れがあります。また東日本大震災の影響で地盤が沈下しているエリアというのもまだございますので、そういったエリアより浸水しやすくなっておりますので、港など海岸には近づかないようにしていただきたいと思います。午前3時、北海道から沖縄にかけて太平洋沿岸を中心としたエリアに津波注意報が発表されました。昨日17日の午前に発生した地理沖でのマグニチュード 8.3 の地震により津波が発生、地理の沿岸ではおよそ5メートルほどの津波を観測しております。また津波は太平洋を渡ってきており、ハワイではおよそ1メートル近い津波を観測しているという状況です。
こういった津波、今日の早朝には日本列島まで到達すると見込まれております。最も到達が早い北海道の東部では午前5時ごろ、また到達が遅い沖縄でも午前7時半ごろまでには津波が到達すると予想されております。津波注意報が発表されているエリアでは海岸には近づかないようにしてください。津波注意報が解除になるまで海岸には近づかないようにしてください。また津波の到達予想時刻はあくまで目安です。津波の到達、実際の到達はこの時間よりも前後する場合があります。到達予想時刻を過ぎても津波が来ないからといって海岸には近づかないようにしてください。それでは津波の到達予想時刻と高さの予想です。北海道の太平洋沿岸東部午前5時、北海道太平洋沿岸中部午前5時30分、北海道太平洋沿岸西部午前6時、青森県日本海沿岸午前6時、青森県太平洋沿岸午前5時30分、岩手県午前5時30分、宮城県午前5時30分、福島県午前6時、茨城県午前5時30分、千葉県九十九里外房午前5時30分、千葉県内房午前6時、東京湾内湾午前6時、津波の予想到達時刻をお伝えしております。伊豆諸島午前6時、小笠原諸島午前5時30分、相模湾三浦半島午前6時、静岡県午前6時、愛知県外海午前6時30分、伊勢三河湾午前6時30分です。三重県南部午前6時30分、和歌山県午前6時30分、徳島県午前7時、愛媛県宇和海沿岸午前7時、高知県午前6時30分、大分県瀬戸内海沿岸午前8時、大分県豊後水道沿岸午前7時、宮崎県午前7時、鹿児島県東部午前7時30分、種子島・屋久島地方午前7時、奄美群島・トカラ列島午前7時、鹿児島県西部午前7時30分。津波の予想到達時刻と高さです。沖縄本島地方午前7時30分、大東島地方午前7時、宮古島・八重山地方午前7時30分となっております。津波の到達予想時刻はあくまで目安です。この時間を過ぎてから到達する場合もありますし、この時間より前に到達する場合もあります。津波注意報が発表されているエリアでは海岸には近づかないようにしてください。津波の予想される高さ、いずれの地域も最大で1メートルと予想されております。沿岸まで大きく浸水するという津波の高さではありませんが、海岸付近、また港など東日本大震災の影響で地盤が若干沈下しているようなエリアでは浸水しやすくなりますので、津波注意報が解除になるまで海岸には近づかないようにしてください。午前3時、日本列島の広い範囲に津波注意報が発表されました。ソライブ24ではこの後も随時津波の情報をお伝えしておきます。
Thank you.
予報センターから津波の情報をお伝えいたします。昨日午前8時前に知立沖で発生したマグニチュード 8.3 の地震により津波が発生しています。この津波、今日早朝には日本列島に到達するという予想で、北海道から沖縄にかけて広い範囲に津波注意報が発表されております。まずこの津波注意報についてご説明いたしたいと思います。津波注意報は予想される津波の高さが高いところで 0.2 メートル20センチ以上1メートル以下の場合で、津波による災害の発生の恐れがある場合に発表されます。この場合発表される津波の高さ、予想される津波の高さとして発表されるものは1メートルとなっています。この場合 0.2 メートル20センチ以上の津波が観測されるという可能性があるということになります。こういった津波が発生した場合、海の中では人は速い流れに巻き込まれ、また養殖いかだなどが流出し、小型の船舶は転覆するような被害が考えられます。海の中にいる場合は直ちに海から上がって海岸から離れるようにしていただく必要があります。現在この津波注意報が発表になっているエリア、そして到達の予想時刻をお伝えいたします。